県南部の地域づくりに取り組む新たな組織、宮城創生 DMO が設立されました。官民一体となって、特産品の販路開拓や企業の支援などに取り組みます。DMO とは、観光入り口とした地域活性化の舵取り役として活動する法人のことで、観光庁が登録制度を設けて支援しています。宮城創生 DMO は、主に外国人観光客の受け入れに取り組んできた法人を発展させる形で、民間企業8社が共同出資して設立しました。会員として、県南の4市9町も参加する官民一体の組織です。観光ツアーや教育旅行の企画など、これまでの活動に加え、官民一体の利点を生かして、特産品の開発や販路の開拓、企業の支援などにも取り組みます。これまでのレガシーをしっかりと生かす、そして新たな事業を追加して、発展させていく、たくさんの人々と一緒に、一丸となって、この地域を盛り上げていきたいなと考えております。